怒涛の解放情報ラッシュになるんですが、サムイ、パタヤ、プーケット、一つずつ最新情報をお伝えしていきたいと思います。こんにちは。人生に楽しい旅を、すみやきです。今回はサムイ島やパタヤやプーケットで動きがありましたので、そのことについてお伝えさせていただきます。特にプーケットでは航空チケットの販売が開始されだしましたので、どのような状況になっているか、そのことについてお伝えさせていただきます。今回お伝えするポイントは、まずは1つ目、タイのワクチンの情報、こちらをお伝えさせていただきます。タイでは今ワクチンの接種が始まっておりまして、このワクチンの接種率が高まることにより、タイの各地が開放されていく、そのような状況になっております。それでは現在、タイのワクチンの状況はどうなっているのか、そちらの最新情報をお伝えさせていただきます。そして2つ目は、フィリピンのことについて少し情報が入ってきましたので、そちらのことをお伝えさせていただきます。そして3つ目は、サムイやパタヤやプーケット、こちらの開放に関しての新しい情報が入ってきましたので、先ほどもお伝えしましたが、プーケットは航空チケットの販売を開始した。また、パタヤも10月に向けて少し詳細の話が出てきております。そちらのことについてお伝えをさせていただきます。そして4つ目は、タイでの現在の新規感染者の状況についてお伝えをさせていただきます。今回もタイ2021年の開放に向けて様々な新しい情報をお届けできると思いますので、そちらぜひ楽しみに聞いていただければと思います。このチャンネルでは海外のこととか旅のこととか出入国情報とか世界の最新情報をお届けしております。刻々と移り変わりゆく海外渡航事情、こちらも最新情報を追ってお届けしておりますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。それではまず一つずつ見ていきたいと思います。まずこちらをご覧ください。こちらの記事はタイでコロナの感染者を早期発見するために犬が投入されるというような、そういった記事になります。タイに国立のチュラロンコン大学というところがあるということなんですが、そちらの獣医学部が探知犬を使って新型コロナウイルスに感染をしている人を見つけ出すという、そういったプロジェクトを始めるべく準備を始めているということなんです。探知犬として任命されているのは、訓練を受けたラブラドールレトリバー6頭ということで、汗の匂いから新型コロナウイルスに感染しているかどうかの判別ができるということです。その判別の確率なんですが、90% 以上の確度があると、そのような報告が出ているということです。探知犬に関しては、ヨーロッパの一部の国でも育成するための訓練が行われているということなんですが、タイでも導入が行われて育成が進められていくということです。空港で麻薬取り締まりの探知犬を見かけることはあるんですが、いつかタイの空港で新型コロナウイルスの陽性者を発見する、そのような犬が歩いている、そういった光景を見かける日も来るかもしれません。それでは次の記事になります。こちらはタイ保健省が発表。中国シノバック製ワクチンの有効性は 83.3%、そのような記事になります。新型コロナウイルスのワクチンに関しては、ファイザー製とかモデルナ製とか、そういったものに関しては有効率が 90% 以上と報じられているんですが、タイの保健省によりますと、プーケットで中国シノバック製ワクチンの接種を受けた人を対象に実施した調査では、有効率が 83.3% の結果だったということです。また、保健当局はワクチンを2回接種したからといって油断せずにマスクをして距離をとって手洗いを励行してほしい、そのように話しているということです。それでは次、ワクチンに関してのタイでの世論調査になります。こちらの世論調査に関しましては、まず政府によるワクチン接種を受けるかどうかという、そういった質問に関しまして 64.39% が受けると答えたということです。そして 22.3% がまだ決めていないと答えたということです。そして 13.31% が受けないと回答をしたということです。また、ワクチンの接種の予約をしたかというような質問に関しては 56.49% が予約した、32.39% がしていない、11% から 12% が決めかねている、そのような回答だったということです。もう一つ、ワクチンの種類に関してなんですが、信頼がおけるのはどのメーカーのワクチンか、そういった質問に関しましては 75.11% がファイザー製、 72.14% がモデルナ製、 68.52% がジョンソン&ジョンソン、そして 65.89% がアストラゼネカ、そして 61.89% がロシアのスプートニクだったということです。また、ワクチンに関しましては、日本でワクチンの接種を2回した方からコメントで情報をいただきました。ありがとうございます。そちらの情報を少しお伝えさせていただきます。こちらの情報は現在ですので、ファイザー製のワクチンになるかと思いますが、医療関係の方で2回接種した方から情報をいただきました。ワクチンの2回目の接種に関しましては、7割程度の人が熱が出たということです。そしてそのうち半数が高熱で大変だったということです。
若い人ほど副反応が強いと聞いてますが、まさにその通りだったということです。高熱が出たのはほとんどが平成生まれの人だったということです。今後ワクチンを受けていく、その時の一つの情報として参考にしていただければと思います。そしてもう一つ、視聴者の方からフィリピンのことについて情報をいただきました。ありがとうございます。こちらの情報なんですが、フィリピンのホテルの情報を見ると、セブ島こちらのホテルでフィリピン入国時に隔離検疫ができる、そのようなことを匂わせるようなホテルが現れているということなんですね。現在フィリピンではフィリピンに入国できるのはフィリピン国籍者やまたその家族の方がフィリピンに里帰りする場合、それ以外には特別に認められた外国人、そのような方々だけがフィリピンに入国できるというような状態になっております。で、その方々がフィリピンに入国する際なんですが、フィリピンの保健機関に承認をされた政府指定の隔離ホテルで少なくとも10泊は隔離をしなければいけないんですね。そのための隔離ホテルというのがある程度あるんですが、ほとんどの隔離ホテルは私はマニラだけにあるんじゃないかと思ってたんですが、セブ島にも最近その隔離するためのホテルであるということを匂わせるようなそのようなホテルが出てきているということなんですね。このような隔離するためのホテルは検疫ホテルとも呼ばれていて、英語ではクアランティホテルと呼ばれているんですが、セブ島にもクアランティホテルを謳っているようなそういったホテルがあるのか、そちらの方を確認してみました。そうするとこちらの方をご覧いただきたいんですが、このようにホテル名のところにクアランティホテルというような、そういった形で示されております。一般の人がフィリピンに入れるのはまだ先になると思いますが、フィリピンの変化に関しましてもまたありましたら、こちらのチャンネルでもお伝えしていきたいと思います。それでは次の情報になります。怒涛の解放情報ラッシュになるんですが、サムイ、パタヤ、プーケット、こちらの解放に関しての情報、一つずつ最新情報をお伝えしていきたいと思います。まずはサムイからになります。こちらは5月25日の記事になるんですが、サムイ島もパタヤに引き続き7月1日からワクチン接種済み外国人旅行者の受け入れ計画、そのような記事になります。現在プーケットでは2021年今年の7月1日からサンドボックスモデルというものをスタートをさせる予定です。このサンドボックスモデルでは新型コロナウイルスのワクチンを接種、こちらを2回完了した外国人旅行者を隔離なしでプーケットに受け入れる、そのような計画になります。そしてさらにタイの南部にあるスラターニ県のサムイ島でも7月1日からワクチン接種済み外国人旅行者を受け入れるサムイ島封鎖ルートモデル、そちらの計画があるということなんです。これはサムイ島観光協会の会長が5月23日に明らかにしたもので、報道によりますと、このサムイ島封鎖ルートモデルでは、まずは飛行機でワクチン接種済みの外国人が隔離なしでサムイ島に入ります。そしてサムイ島の空港で新型コロナウイルスの検査を受けて3日間を検疫ホテルで過ごすということです。サムイ島の決められたルートのみ移動することが可能で、入国7日後になりますと近隣のパンガーン島とかタオ島とかそういったところも訪れることができるようになるということです。この計画を実施するためにはサムイ島の人口の 70% にワクチン接種をする必要があるということで、現在サムイ島では 25% の人がワクチン接種を受けているということです。まだ計画の段階なので7月1日になるのかそれよりずれ込むのかはわからないんですが、近いうちにもしかするとサムイ島も解放される、そのようなことが起こる可能性があると思います。それでは次、パタヤに関しての情報をお伝えさせていただきます。パタヤムーブオンというようなそういった計画が進み出しているということなんですね。このパタヤムーブオンという計画は2021年今年の10月までに隔離なしで外国人観光客を受け入れる、そういった計画になります。パタヤはタイ国政府観光庁と協力をして新型コロナウイルスワクチン接種を受けた外国人観光客を隔離なしで迎えるためのパタヤムーブオン計画をタイのコロナ状況管理センターに提案する予定だということです。この計画の現時点で明らかにされている詳細についてお伝えをさせていただきます。この計画は出身国で認定されているワクチンを1年以内に接種した外国人観光客を迎えるというものになります。12歳から18歳までの方に関してはワクチンを受けていなくても渡航前72時間以内の陰性証明書があれば大丈夫だということです。12歳未満になりますとそれも不要になりますが、常に保護者と行動を共にする必要があるということです。このパタヤムーブオン計画を使って入国した人の入国スキームに関してなんですが、まずタイに到着後隔離なしでパタヤに向かいます。そして安全衛生管理局認定のホテルに宿泊することが義務付けられます。移動に関してはパタヤ市が指定したエリアのみを移動することができるということです。
そして5日目には新型コロナウイルスの検査が行われて、そして陰性であれば7日目には自由に旅行をすることが可能になるということです。この10月の観光ハイシーズンまでにパタヤムーブオン計画を開始するためには、7月末までに 70% の人がワクチンを受ける必要があるということです。それでは次の記事になります。プーケットの情報になります。隔離なしでプーケットに行くためのその直行便の販売が開始された、そのようなニュースになります。タイ国際航空は7月1日から始まるプーケット開放に合わせて、ヨーロッパの4都市からのプーケットへの直行便の販売を開始をしたということです。プーケットでは7月1日からサンドボックスと呼ばれるプーケット開放計画を実施する予定で、その計画では新型コロナウイルスワクチンを接種済みの外国人旅行者が隔離なしでプーケットに入ることができる、そのようなものになります。これを受けましてタイ国際航空ではパリ、フランクフルト、ロンドン、コペンハーゲン、この4つの都市からのプーケット行きの航空チケットの販売を開始したということです。7月以降に関してはソウルとか台北からのプーケット行きの便を計画しているということで、東京からの便はまだ確定していない状況ではあります。ただ東京プーケット線に関しても開設に向けてスケジュールなど調整段階にあるというような、そういった情報も出てきておりますので、こちらまた新しい情報が分かり次第お伝えをさせていただきたいと思います。それでは次にタイの現在の新規感染者についてお伝えをさせていただきます。こちら5月28日なんですが、5月28日は新規感染者数3759人でございました。この中で2465人が一般住民から、1294人が刑務所内で感染をした人だったということです。いかがでしたでしょうか。今回は続々と進行を見せつつあるタイの各都市の開放計画について最新情報をお伝えしてきました。この前までもタイでの各都市の開放計画に関してはいろいろと話をされていたところではあったんですが、タイでの新規感染者が増えているというような、そういった状況もありますし、本当に各都市がスケジュール通りに開放されていくのか、キャンセルになるんじゃないのか、そのような半信半疑になってしまうような、そういった情報でもあったんじゃないかと思うんですが、実際にプーケットでは航空チケットの販売が開始され始めまして、それ以外の地区でも続々と開放についての計画が進み出しているような状況で、一気にタイの開放というものは真実味を帯びてきたんじゃないかと思います。このままだんだんとタイが開放されていき、アジア諸国の他の国々もタイに続いて少しずつ開放されていく、そういったことを願います。こちらのチャンネルでも最新情報常に追いかけて動画で配信して皆さんにお伝えをしていきたいと思います。今回もこちらの動画ご覧いただきましてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って配信していきますので、そして最新情報をお届けしていきますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。今回もこちらの動画ご覧いただきましてありがとうございました。